地主がね小作の土地を取り上げる、あのそういう小作葬儀が頻発したんです。でその時に小作の側に立ってあの味方になって、あのいろいろ逃走したり裁判逃走したりしてました。うん、うちへ、まあ、刑事がね上がり込んだりあのしてました。あので母がこうあの人の家へ上がるのに土足とは何ですかって母が非常に凛としてあの警察に物言ってました。でもその頃警官って怖いですから、あの祖母はもうガタガタ震えてましたけど、母はすごくもうしっかりして、うん、父はほとんど家へ帰らなかったと、うん、各農村を渡り歩いてやはり農民を組織してたんじゃないかと思いますけど、うん、初めての国会議員の選挙では落選して、2回目の、 あの選挙で当選したと思います、国会議員。うん、だけどあの頃片山内閣がすぐに潰れたもんですから、非常に短い間でしたね、国会議員だったの。うん。